はい、どうも、前回に引き続きサビキズリなんですけども、今回は水中カメラを投入してみたいと思います。ちょっとぐるぐる回ってますけども、ちょっと酔わないようにご注意ください。海中に入れるとですね、小アジの群れがドバーッと画面全体に所狭しと泳ぎ回っております。これならサビキでもかかりますわね。めちゃくちゃおります。このしましま模様はサンバソウでしょうか。サビキ釣りで入れ食いの状態の海の中はこういう状態だということが分かって、ちょっと自分でも満足しております。あとはですね、この会場に上がった時のカメラが回りすぎるという問題。ちょっと回りすぎて気分が悪くなってしまうんじゃないかというぐらい回ってますけども、会場に入れば安定するんですけどね。また、アジの群れが、ドバーッと画面いっぱいに。これ気持ちいいですね。これ水族館よりも多いんちゃいます？これだけ画面の近くにアジがガーッと寄ってくれたらもう、2980円でアマゾンで買ってよかったって、このカメラ。まだ未だに壊れておりませんからね。このカメラの下にサビキのカゴをつけて、やってますので、針にかかる瞬間とかは、撮れておりませんけども、これだけ映り込めば、もう大満足ですね、もう。ここから試しにサビキのカゴ付きのカメラを海底まで落とし込んでやりましたけども、これアジもついてくるんですよね。海の底まで。もう紐をかけて、ちょっと海の底見えるかなと思ってるんですけども、少しでも太陽が出てればこれだけまだ見えるんですよね。いやー、太陽の力も偉大ですね。マジもすごい。どこまでも餌を求めて追いかけてくる。そして上に引き上げればまた上にも上がってくるという。もうね、上に上がってくるでしょ。もう海面近くにも餌を求めて。いや、すごい。どれだけお腹空いてるね。そして回る。景色は綺麗だけど、回る。揺れる。これから、3投目ですね。これだけでも、いるんだったら、サビキでコツコツ釣るよりも、なんか網とか、ザバーっとすくった方が、効率いいんちゃうかなと思ってしまったりもするんですけども、これ網ですくえるんちゃいます？これ。今回の撮影でですね、まあ、魚はいるとこにはいるということとですね、もうこの太陽の光はすごい、すごいパワーだということを、再認識いたしました。どうも皆さん、最後までご視聴ありがとうございました。